なんか、うわえよペンパーだ。弱っ。しかも弱いみんな。防御力バカーンって上がるのかなと思ったら、みんな見て、防御57。何特性清めの塩って。清めの塩、滑らかな塩で状態、状態異常にならず、ゴーストタイプの技のダメージを半減。強っこいつ。は